ちょうどこの年、エリチエミさんがこの曲でデビューしました。I was waltzing with my darling to the Tennessee waltz when an old friend I happened to see. おめでとうございます。そして翌年、この歌で雪村いづみさんがデビュー。思い出の夜、君と踊りし、懐かしの夜。おめでとうございます。何、白と黒は私のためにそうしてくれたの？あのね、貴さんが何色を着ても映えるように、あの、私たちは色のないのね。さすがのね、やっぱり古い友達はいいんだわ、ね、古いだけ余計じゃないかしら。だけど何十年経つと思うわ、あなた。何が、え、何が、生まれてから、ほら若い顔するんでしょ。生まれてからじゃない、若い顔お嬢が歌い出してからっていう意味。歌い出して、私横浜のね、国際劇場だった、うん、さんが歌ってるのをね、うん、横浜に歌の上手な子がいるっていうのを聞いてさ、うん、コナンって言ったら悪いけどさ、その時は子だったんだもん。そうで、聞きに行ってね、うん、うわー、うまいなと思ったの。長いドレス着てね、思ったかな、思った思った、その時に、うん、あ、そう。今はあんまり思わないけど、な、進歩がないの。トンコはもう日本なんか忘れちゃった。忘れないよ、ずっと。お茶漬けの味とかさ、お茶漬けの味も全部向こうにあるの。私はちょっとね、この人の前だと大きい顔できるのよ。どうして？今はちょっと私一人ちょっと娘ですからね。でアップで撮ってもらってるの？もう非常にインチキね。今日は私のお祝いですから、このくらいはしていただいて。こっちほら一人だけ子供がいるでしょ。私もじゃあ、あの、いい、あんたもそろそろでしょ。そうだよね、大ちゃん。こんな話が尽きないんですよ。今日芸能生活25周年特別番組に駆けつけてくださいましたが、それではいかがでしょうか。それぞれひばりさんの歌を歌っていただけますんでしょうか。いいわね、絶対聞きたいな。でも自分の歌をね、下手に歌われるとね、気持ちが悪いからさ。いやいや、耳つぶっててよ。いやいや、でも上でママが聞いてんじゃないかな。ひばりさんは何を歌ってる？私東京キッド。はい、泉さん。私ね、港町十三番。二千目に。はい、じゃあ泉さんからお願いいたします。歌も楽しいや、東京キッド、粋でおしゃれで朗らかで、右のポッケにゃ夢がある、左のポッケにゃチューインガム、空を見たけりゃビルの屋根潜りたくなりゃマンホール。楽しいや東京キッド、泣くも笑うものんびりと、金は一つもなくてもフランス香水チョコレート、空を見たけりゃビルの屋根潜りたくなりゃマンホール。あー、照れくさい。お粗末でした。このタンコドキドキしてきちゃった。あの、出るとこ教えてね。長い旅路の後悔を得
て船が港に泊まる夜、海の苦労をグラスの酒にみんな忘れるまどろす酒場、ああ港町十三番地。着く日に咲かせた花を船が出るよ散らす風、涙こらえて乾杯すれば窓で泣いてる三日月様よ、ああ港町三番地。ね、25周年記念でさ、木さん映画撮らない？なんでだけどさ、撮ってよ3人で。いや撮りたいわね、うん、だけどなんで私たちってさ、これずうずしいの？本番になるとどうしてうまく歌っちゃうの？私テストのがうまかった。いやよかったよかった、本当によかった。よく聞こえてないのよ。いやよかった、本当にお世辞じゃなくてよかった。さすがにね、私は本当ね、何これ何何あとコンプスにかさばいてるけど、えどうなるね、映画じゃん、映画ね。あ、じゃんけんぽん、じゃんけんぽん、じゃんけんぽん。あら、合わないじゃない、あんまり昔で忘れちゃった。ちょっと音が、私はちょっと、じゃあ私はパー、私は、はい、花は髪は花びら、ハサミは蝶々、お地蔵さん、おてんば娘が三人揃ってじゃんけんぽんよ、あいこでしょ、はい、石が出ました、お地蔵さんだよ、みんなお目目をつぶりましょう、おてんば娘が三人揃ってじゃんけんぽんよ、ちょっと猫感じね、みんなハサミだ、蝶々が揃った、お花畑にひらひらと、おてんば娘が3人揃った、じゃんけんぽんよ、あいこでしょ、じゃんけんぽん、グーチョキパーで、みんな仲良く暮らしましょう、おてんばが3人揃って、じゃんけんぽん。